おはようございます。1日1分社長のネタ帳。本日は、実はそんなに集めようとは思っていないのです。ということでお話します。現在、メールマガジンを発行していますが、読者数はまだ50人足らず、あまり増えていません。12年ほど前、メールマガジンを発行していたのは、メルマガの伝道グループに入る3000人以上の読者がいらっしゃいました。しかし今はその方向が違うということが分かりました。当時は3000人の読者に対していかに満足してもらうかということを考え、また読者をどうやって増やすかということを考えていました。その結果、1日数千円ですかね、の売り上げにはなりました。しかし自分がやりたいこと、自分が無理せずできることではなかったので続きませんでした。現在は続いています。これからも自分のスタンス、増やさないけど集まっていく、増えていくというスタンスで続けたいと思っております。目黒川の桜は来週頃が見頃でしょうかね。